どうも、竹下映画ですが、皆様、明けましておめでとうございます。どんなお正月お過ごしでしょうか？私はこれから初詣に行ってきたいと思います。どんなね、神様にこうお参りさせていただこうかなと考えてまして、まあ健康のね、神様だったり、子供たちの学業のことをお願いする神様だったり、まああとね、仕事、これがうまくいきますように、みたいな神様にお願いも考えたんですけども、やっぱりね、僕の場合、ギャンブルの神様、賭け事の神様、こちらにね、参拝をしたいなと。でね、わざわざその賭け事の神様にお願いしなきゃいかんかねと。賭け事の神様にお願いをしなくとも、賭け事そのものに奉納すればいいんじゃないかというふうに思って、今年はですね、直で奉納をしに来ました。今、パチンコ屋さんに来ております。魔物が進むと言われるですね、年末年始のパチンコ屋、もうダイソンより吸引力が強いんじゃないかと思われるパチンコ屋さんにこの1万円を奉納していきたいと思います。あくまでこれは奉納ですんで、もうなくなってもいいんです。普通の神社と違うのは、これが何倍にもなって帰ってくる可能性もある、そういった奉納ですから、期待を込めて行っていきたいと思います。今年1年のね、私、竹下映画のギャンブル運を占う奉納動画となっております。ぜひご覧ください。それでは行ってまいります。人間の姿をしたものに忠実
挑戦。私を本気にさせてしまったな。この神たるお前に私を破ることはできん。だが一度神一人天までコスモを高めるまで。真の力今こそ見せてやるぞ。力の差が分かったか。これ以上君に付き合っているわけにはいかない。所詮お前自身の力はブロンズよ。力の差が分かったか。これがクラーケンの力だ。今日が
左に戻してください。
ドルを左に戻してください。はい、というわけですっかり日も暮れまして、長きにわたる奉納の儀終えてまいりました。予想の倍2万円を奉納させていただきました。1年の初め1月1日に2万円も負けさせていただきましたと言っときましょう。きっとこの1年今日の負けをバネに私はギャンブル勝てることでしょう。さっさと帰って寝ます。それではまたご覧ください。さよなら、明けましておめでとう。今年もよろしく。